世界の端っこまで消えることなく届いたりしたらいいのにな。そしたらね二人でどんな言葉を放とう消えることない約束を二人でせーので言おう。言葉の目をも見れなくなったのは一体いつからだろうか、何故だろうか。ああ雨の止むまさにその切れ間と虹の出発点終点とこの命果てる場所に何